はい、どうもこんにちは、ぴょんすです。今回なんですけども、今8月の27とか8ぐらいの月末なんですけど、ハノイの休日、土日ですね、の旧試合がどんな感じになってるかっていうところをちょっとレポートできればと思います。僕、ハノイに来たのが大体2021年の11月、コロナ真っ盛りだったんですけど、コロナで規制とかがすごくて、それがどんどん解けていって、今結構普通になってきてるというか、なんならもうすごい人になってきてるので、ちょっとその様子をレポートできればと思っております。よし、じゃあちょっと旧市街の方に歩いていきたいと思います。まず旧市街入る前なんですけど、こう分かるかな、後ろにどんどん映ると思うんですけど、こう立ってる緑の服着たお兄さんとか、今のお兄さんとかもそうなんですけど、バイクの駐車の、客引きの人なんですよ。で、もしバイク乗る人いれば、ここにバイク絶対止めちゃってください。中歩行者天国で入れないので、バイクおじさんお兄さんにこう従ってどんどんバイクを、こういう風な感じで止めてください。で、値段はもう誰に言っても2万ドン、大体120円ぐらいなので、もうサクッと止めちゃうのがいいと思います。で、カードであったり券みたいなのをもらうので、それを絶対なくさないようにしてください。で、たまになんかおばちゃんとかですげえ強い客引きしてくる人とかいるんですけど、そういうちょっと嫌だなっていう人のところには止めないっていうのがいいかなって思います。でもサクッと止めて、もうこんな感じですげえ人が多くて混んでるので、サクッと止めちゃうのがいいのかなっていうふうに思います。倉庫を歩いてると、歩行者天国の入り口に着くので、もうあとは、人が歩いてるところを通っていくだけなんですね。ただベトナムってマジ面白くて、歩行者天国なのになんか知らんけどこうやってバイクが通っていくとかもあるので、歩くときは十分気をつけてください。で、僕いつもこういう風にポーチを前から掲げてるんですけど、必ず貴重品はポケットとか入れるとすられちゃうので、前にポーチを置いて、自分の身は自分で守りましょう。よし、じゃあちょっとブラブラしてみたいと思います。暑い。今日さっきすごい大雨が降ったんですよ。なのでちょっと人は少なめかなって思います。でもそれでも多い方かなって思うんですけど、どうですかね。なんか前来た時はもっと多かったんですけど、暑い。ちょっとじゃあなんかやっぱそうですね、出てるお店とかもだいぶ減ってるかなって思います。そう、こんな感じでナイトマーケットが開かれてて、サングラスとか、お土産物屋さんもたくさんあるっていう感じですかね。ほら、僕もよくここでお土産を買って帰ったりします。結構ね、いわゆる偽物の面白 T シャツとか、こういう電化製品っていうのかな、電化製品ではないか、なんて言うんだろう、イヤホンとかも売ってるんですけど、そういうのは全部偽物なので、買わない方がいいかなと個人的には思ってます。ただ、洋服とかセンスとか、ベトナムっぽいものであれば全然買ってもいいのかなって思いますね。でも結構やっぱもう日本人あんまり、見なくて、旅行者でまだまだ海外には出てないんですかね。で、こう歩いててもやっぱり外国人、欧米系の人はすごい多くて、飛行機とか乗っててもやっぱ欧米、韓国とかその辺の人らはやっぱ多いですね。前見るとこんな感じです。そう、こうやってなんか竹のコップとか、こういう風に普通に多分現地の人で服選んでたりとか、こんな感じですね。日本のお祭りみたいな感じかな。これが、週末は多分毎日やってて、平日やってるのかは僕はごめんなさい、見たことがないんでわかんないんですけど、こんな感じですね。今日はやっぱりさっき雨が降ったからなのかちょっとわかんないですけど、あんまり人はいないですね。でもこうやっていろんなもの売ってますよね。結構楽しいですよ。もう僕は何回も来てるんで、なんだろう、見飽きちゃった感はあるんですけど、多分出してる人だってみんな一緒なので、ただプラプラ歩くのも楽しいですし、ただちょっと暑いので水分補給だけしっかりしてください。こんな感じでお茶とかですかね、ジュースとか、こうやって焼き物とかも焼いてくれてます。外国人の人は結構足を止めて
見てますね。 Hello. こうやって Để mẹ không lấy mọi すげえ匂いはいい匂いがしてます。 Go. でいろんなやっぱ店があって、今みたいに、タコの足とかやってるとこもあれば、こうやってなんかパン焼いてる人とかもいますね。で現地の人も買ってるので、まあそんな観光地だからって言ってぼったくりではないかもしれないですね。真ん中に来れば来るほどやっぱ人が多いですね。なんか今ハノイって8月末なんで昼間すんごい暑いんですよ。で昼間って本当に外出て遊ぶともう熱中症っていうんですかねとか、もう暑すぎてそもそも観光とかも結構きついぐらい暑いんですよ。普通35度から、40度の間ぐらいになるのですんげえ暑くて、なので昼はもう遊ばせず家の中にいて、夜、子供を出して遊びに行くとかっていうことが普通なので、なんでこの今夜9時ぐらいなんですけど、すごい人多い感じですね。で結構子供もやっぱりいたりしますね。でこう露店以外にもちゃんとこう店構えを持ってるところとかもあるので、そういうところも見てもらえると結構面白いのかなって思います。すごい人やな。でもどうなんですかね、 T シャツとかって多分今130とか150って書いてあって、だいたいかける6なので、やばい計算できない、800円とかか900円とかかみたいな感じなんですけど、値切り交渉できるので思いっきり、自分がこの金額で買いたいっていうのがあればそこまでは頑張って交渉してください。多分ね観光客の人相手にしてる人なので、数字の英語とか計算の交渉とかは英語でできると思うので、そこは多分ですよ、僕やったことないから分かんないんですけどできると思うので、ぜひ気になる方はやってみてください。本当なんかいろいろあるんですよね。こういう風にスポーツ的なものから普通の服売ってたりだとか。よし、じゃあ今ちょっとなんていうんですか、ナイトマーケット通りをずっと歩いてきたんですけど、1個横道にそれて、ビールかな、なんか飲み通りに行ってみたいなと思います。こうやってちょっと横道に入ると分かりますかね、こうやってご飯食べてる現地の方とかもいますし、ちょっと危ないので擦り対策として手に輪っかをかけました。でご飯とか食べてると物売りの人とかもやってきて、なんかどうみたいな感じで言ってくるのも、ここ東南アジアハノイの面白さかなっていうふうに思います。でこういう外にテーブル出してあるところもあれば、ちゃんとお店があるところもあるので、もう食べたいものとか好きなものを選んでください。ただ難しいのがベトナム語で書かれても分かんないっていう場合があると思うので、外で食べてる場合食べてる人が何食べてるかなっていうのをちらっと見て、決めるっていうのもいいのかなっていうふうに思います。こんな感じで鍋食べてたりすることもあるので、ちょっとね飲み通りっていうか、なんかパリピ通りみたいなのがあるので、そこに行ってみたいんですけど、道に迷ってるというか、そもそもあんま場所分かってないのでちょっと歩いてみます。ここがいわゆる飲み屋というか、結構欧米人も好きそうなバーとかが溜まってる店の通りに来ました。今だとサッカーマンユーとマンシーとかを多分流してますね。声聞こえるかな。こんな感じです。本当だと多分もっと人いるんですけど、こんな感じですげえ入らないかって声かけてきてくれるんで楽しいですよ。ここが、いわゆる欧米の人とかも多いパリピ通りみたいになってます。声届いてんのかな。でここは今結構クラブじゃないですけどパリピ通りを歩いてるんですけど、ちょっと行くといきなりオッケーオッケーオッケー、존나 가시라다. やべ韓国語わかりません。존나 맛있어. オッケー
バインセオあるよって言ってくれてますね。オッケーオッケー。熱い。オッケーバインチューン。 전혀 맛있어. 지는데 맛있어요. でこのクラブの通りを抜けるともっと人が多くなって、こうやって料理、ベトナム料理のお店通りにやってきます。 아, 오렌지와 すげえ人来るんで結構面白いですよ。でもやっぱり今日雨が降ったからか人は少ないですね。もっとこの前多かったので、ちょっと晴れてる時、次また取りに来れる時あれば取りに来ようと思います。すごいよ。もうこんな感じ。もう暑い。すげえ人。クラブとかもあって、でここが一番すごいんですけど、見てください。ほらこれ見てください。道路これすごくないですか。もうお店の椅子を出してみんな飲んでるっていう感じですね。すごい。やばくないですかこれ。もうパリピばっかり。すごい。このナーヒエン通りっていうのがビールの飲み屋街の目印になってます。もうすごい。ほらなんかすげえ騒がれる。もうこんな感じ。ちょっと真ん中行ってみましょうか。すごい人。結構中心離れると OK、 中心離れるとちょっと人が少なかったりもするし、うるさいのが苦手な人は Thank you。 うるさいのが苦手な人はちょっとこう外れていくとどんどん静かになって、静かって言ってもまあ賑やかなんですけど、まあ比較的静かなところで飲めるかなと思います。ちゃんとお店としてこういうマッサージ、フットマッサージとかもあるので、飲んでマッサージ受けてもう好きなことして体を癒すっていうのがいいかもしれないですね。暑い。でここまで来るとちょっと人が減るのでだいぶ歩きやすくなりますね。ここがはい今のベトナムハノイの、旧市街の飲み通りを表しているような感じかなっていうふうに思います。って言ってもまだまだ人は多いんですけど、旧市街の池ホアンキエムだけじゃなくてちょっと内側っていうんですかね、北っていうか上の方に行って中の通り入るとこんな感じですね。はい。で飲み屋街過ぎるともう店とかはまんま出てないですし、こういう風にお店のお土産物を買うこともできるので、はい、ぜひぜひそこはいろいろ歩いてみてはいかがでしょうか。このラベンダースパさん、ちゃんとねお客さんが入ってる靴とかも脱がれてますし、僕入ったことないですけどいいんじゃないでしょうか。 Thank you。ここだけの話をすると、
この前あそこ30万トンから下がらなかったんですけど、動画撮ってたら秒で25万トンになりましたね。これはびっくり。みんな動画撮るふりして行ったらいいんじゃないですかね。はい。じゃあもう1店舗ちょっと聞いてみましょうか。どうなんだろう。ここのどこも一緒なのかな。ハローマスター。 Yeah, master. You want body? ボディボディ Body. You want 60 minutes 60 minutes, 420. 420 Okay, I discount 350. 350 おexpensive expensive さっきは30万ドンだったんですけど、ここは35万ドンでした。 No discount? Discount it. Okay, I discount 300. More 25 2525万ドンって言ったらちょっと確認してくれるそうです。28万ドンです250 50 25すげえ悩んでくれてます。 OK じゃあ、でもちょっと first video then come back here OK thank you。 やっぱりちょっと粘ると25万ドンになりましたね。まあでもあんまり粘るのも良くないですし、こうやって楽しめてるぐらいがいいのかなって思います。でもちろん値下げしてくれないところもあるので、お客さんがやっぱ入ってると値下げしてくれないんですよ。で入ってないと値下げしてくれる可能性結構あるので、お客さんやっぱ入れたいので、なんで、入ってないところの質とかあんま分かんないですけど、入ってないところの方が値下げはしてくれるのかなっていうふうに思います。でこれはあんまりしつこくするともちろん良くないですし、この交渉文化っていうのは別にベトナムにあるので変なことではないんですけど、楽しめてる範囲でやるのがいいかなっていうふうに思います。で僕はこの後さっきまだちょっと動画回すので回した後さっき言った2店舗行きたいんですけど、一気に2店舗行くことはできないので今日は1店舗で、また明日日曜日あるので、では別の店舗にちょっと行ってからはいお世話になろうかなと思います。この辺まで来るとちょっと人は少ない、ちょっと外れというかだいぶ外の方まで、外っていうのかな、道外れたところにはい来てるような感じになってます。くれぐれもスリとかは注意をして楽しんでください。じゃあこのままちょっと保安経由の方に移動したいなと思います。よし、じゃあ裏側っていうかちょっと北側ちょっと北側入るとこんな感じなんですけど、よりちょっと髪の毛がもう暑くてボッサボサ湿気で、ちょっとじゃあホアンキエムの方行ってみましょうか。ここもね多分すごい人なんですよ。やっぱ雨降ったからだいぶ涼しいんですけど、その分ちょっとムサッとしてますね。暑い。はいやってきました。こっちの方がよりベトナム人の人が多いというか、もう夜みんな遊びってても本当歩きに来たっていう感じだと思うんですけど、はい道は広いのでそんな人口密度は高くないんですけど、はい人はいっぱいいますね。すげえ小さい子供が多いですね。さっきの飲み街とかに小さい子供はさすがに連れていけないので、見てください。この緑の人らがいわゆる公安の人らで、多分物売りとかをしてたら注意してるっていう感じなんですよね。なんで言われたらみんな移動するっていう感じで、でも多分またすぐね戻ってくると思うんですけど、一応注意するみたいな感じですね。でこのホアンキエムのところにもこうやって店があったり、こっち池とかですね、ホアンキエム湖あって、はいたくさんの人が歩いてます。でもこっちの方がやっぱりよりベトナム人が多いかなっていう印象です。はい、いかがだったでしょうか。これが今2023年8月末時点のハノイの夜の旧市街の様子でした。お昼はね本当に暑くて全然って言っていいほど人がいないんですけど、
やっぱり夜になると、外国人の人とか、ベトナム人の人とかもうみんなここに集まるっていう感じで、こうやってカメラだとあんまり人いないように見えるかもしれないんですけど、すごい人でにぎわってるような感じになってます。はい、もしハノイに直近来られるっていう方はぜひご参考にしていただけると嬉しいかなと思います。じゃあ、今回の動画ここまでにできればと思います。このピョンスログではベトナムハノイに駐在している駐在員ピョンスが気になったこととかなんか面白そうなこととかを、ゆるいと発信していくチャンネルになってます。この動画役に立ったよ、面白かったよって方はぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。またインスタグラム、ツイッターやってますのでぜひフォロー、いいねよろしくお願いします。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。